片町スクランブルナイト、続いてのお客様はこの方です。続いてはですね、夜の片町ということでですね、金劇パッション6階にありますラウンジ竹森から竹森久江ママに来ていただきました。よろしくお願いします。ね、今ね、あの入れ替わりのところでいろいろお話なさってて、はい、なんかいろいろ仲良さそうな感じが、はい、したんですけど、うん、はい、あの、うん、島田景色屋さんの看板犬のコウタ君を、コウタ君、はい、うん、たまにちょこっと預からせてもらうというか、はい、そうなんですか、はいはい、そうなんですね、ご近所のよしんじゃないけれども、なんかびっくりしました今。あ、そうなんですね、はい、じゃあ、え、あの美を追い求めにも行ってらっしゃる感じ。美というか、コウタ君に会いに、コウタ君ちなみに何犬なんですか。あのウェルシュコーギー。あ、そうなんですか。え、かわいい。そこは店長に聞かないでママに聞いてる感じがするんですけど、じゃあママは犬派猫派で言ったらばどちらかというと。あ、どちらも飼ってたんです。あ、そうなんですか、はい、じゃあ犬もだし猫もだし、はい、動物がお好きな感じ。大好きです、はい、そうなんですね、そうなんですか、はい、ね、ということでね、まあ、あのラウンジ竹森の話からはまた違うところから入っておる、はい、夜の片町、はい、ラウンジ竹森ですけれども、はいはい、ちなみに、この3月でまた節目の月を迎えられたということで、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。17周年ですか。はい、おかげさまで。あ、そうなんですか、はい、3月3日で、はい、ひな祭りで、はい、なんかこの3月3日っていうのはこだわりはあったんですか。あの特にはないんですけど、あの覚えていただけるかなと思って。女の子の日ですもんね、はいはい、でもやっぱりね、片町で17年って、うん、これやっぱり並大抵の話ではないんじゃないかなというふうに思うんですけれども、うん、はい、いかがですか、そのあたりっていうのは。そうですね、でもあっという間に17歳になりましてですか、はい、はい、17歳ってことは、まあ、人間にしてみれば大体高校2年生ぐらいですか。そうですね。そうですね。だからどうなんだって感じですけど。そうですよね。そうなんです、はい、うん、青春真っ只中じゃないですか、17歳って言うと、はいはい、お店もきっとそうなんじゃないかなって思ったんですけど、はい、うん、気持ちは若いままで、うん、はい、なんかこうママイズムじゃないですけれども、はい、お店をなさってる上でモットーだったりとか、はい、心がけてらっしゃることっていうのはあったりするんですか。そうですね、モットーはやっぱり笑顔で、うん、はい、あのお客様を、お客様とあの お出迎えさせていただくことですかね、うん、はい、笑顔、うん、笑顔と、うん、そうですね、うん、元気で、あの前向きな、はい、気持ちで、はい、あのママになられる前っていうのは、はい、あのどういう感じだったんですか。全然違うお仕事してまして。ちなみにどういうお仕事ですか。あの本当にお昼、あの産婦人科でお手伝いをしてまして。あ、看護師さんだったんですか。ではないんですけども。あ、うんうんうん、はい、あ、そうなんですか、はいはい、でこの世界に入ったのって何かきっかけがあったんですか。きっかけはあの、うん、あの家族のみんながちょっと病気になっちゃって、はい、あの大黒柱になりまして。あ、はい、そうなんですか、はい、ね、頑張らないといけないという。うん、でも最初はやっぱりこうお昼の時間を働いていらっしゃったと思うんですけど、だけどなかなか、ね、うん、あのそれだけでは難しくなって、うんうんうん、片町だったら頑張れるかなと、うん、はい、じゃあ最初の頃は二足のわらじだったんですか、はい、いや、あの、うん、夜だけで頑張ろうと思って。はい、そこも、はい、ね、やっぱりこう並大抵の覚悟じゃないというか、いや、うん、覚悟というか腹をくくられて、そういう感じですね、うん、はい、私がやらなきゃっていうところで、はいはい、そうなんですね、はい、いやでもね、そこから始まって、うん、で今度はその、うん、まあ、言ったら、うん、従業員の方を、ね、うん、使う立場でもあるわけじゃないですか、うん、ね、おかみさん的な立ち位置っていうのもあるでしょうし、だからもう本当に若かったので、あの2店舗のお店で片町であの修行させていただいて、はい、お店を始めたんですけど、うん、2店舗が全くあのこうあのカラーの違うお店で、あの勉強した方がいいかなと思って、はい、差し支えなければそれはどういう感じのタイプのお店だったんですか。あの片屋、あ、最初はあの一番館の2階の英国亭さんとお店で、はいはい、働きまして、そこでバニーガールをしたりとか、はい、そうなん
んですか、はい、今のこのいでたちからはとても ね想像できないですもんね。もう十何キロ細い時なので、そこまではね、いかないですけど、なるほど、そしてそこか、あのそこで、あの1年ほどお世話になって、エルビルの2階のクラブ江戸屋さんに、はい、はい、また2年半ほどかなお世話になって、こっちはグッドシックな感じ、はい、はい、でもこちらも本当にいいお店で、はい、はい、そして今度は独立なさってお店を構えられて、はい、そこからはもう和装が多いんですか。いえ、あの今でもあの色っぽいドレスの時もありますし。そうなんですか、はい、いや色っぽくはないかもしれないんですけど、いやいやいやあの、はい、洋装もあれば和装もあり、はい、今日はじゃあ、まあ、営業の途中で多分ね抜け出してきていただいて、はいはい、今日はじゃあ和装の日だったんですね、はい、大体が和装です、はい、私あのいつも疑問に思ってるんですけども、あのママさんたちっていうと、まあ、こういうお着物を何着ぐらい持っていらっしゃるんですかね、うん、そうですね、なんか好きなのは大体いつも着てしまうので、うんうんうん、眠ってしまいますね。昔のはもう着れないですよね。あ、昔のからこう数えていくとどれぐらいなんですか、女の子にあげてしまったりとか、うんうん、貸してしまったりして、うん、何着ですかね。じゃもう数えきれないぐらいなっちゃったりっていうこともありますよね、そうですね、ウォークインクローゼット両側タンスタンスタンスみたいな、だったらいいなと、はい、あでもそうか、洋装の時もあるから、はい、ドレスもいっぱいあるでしょうし、ドレスが今ちょっとあのクマモン状態なのでなかなか入らない状態でさっきからママちょっと自虐的な若干ありますけど、そんなことないと思いますよ。とってもとってもね、キュートな感じのママでらして、最近あのお客様にいじめられるので、なんて、だいぶね膨らんだと言って、ママはそういうキャラなんですか。もともとはどっちかと細くてね、あの、いいような目指したんですけど、ちょっと違ってきたみたいです。変更、はい、よく食べるキャラとか、そうなんです。お店の女の子たちは今何人ぐらいいらっしゃるんですか。みんなで、そうですね、6、7人ぐらいですかね、はい、そうですか、はい、最近のこの、ね、なんでしょう、女性、女の子たち、やっぱりなんかこうママが働き始めた頃と比べるとだいぶ変わったりしてますか。そうですね、だいぶあの働き始め20年ほど前なんですけど、片町来た時が、はい、いろいろ結構みんな背負って頑張ってる方が多かったですね、いろんなものを、うん、今はどちらかとこう楽しく、あのいいお仕事だっていうね、あのいろんな方に会えるし、はい、あの楽しんで働いてる方が多いかなと思いますね、今は、やっぱりこう街の雰囲気もそういった、楽しく華やかな明るいみたいな、かなと、そんな感じにもなってきてるか、はい、もちろんね、前がそうじゃなかったかって言ったらそうでないと思いますけどね、前はどっちかとこう気合の入ったあの本当にかっこいいお姉様がいっぱいいたかなと、今はちょっとラフな感じかなと思いますね、そうですか、はい、あの今まあ3月真っただ中ですけども、はいはい、まあ、卒業シーズンでもあるかなと思うんですけど、今なんか卒業の思い出とか何かありますか。そうですね、あのやっぱりあの後輩の女の子からちょっとプレゼントをもらったことありますね、ってことはやっぱり、あの学校内で多分マドンナ的存在だったんじゃないですか。またそうでもないと思うんですけど、ちょっと男っぽかったかもしれませんね。あ、そうなんですか、女の子が憧れる先輩、男性に憧れてほしいんですけど、いや、はい、そうですよ、男性はほっとかないでしょう、なんかほっとかれてます。そうですか、はい、スポーツとかは。スポーツは若い頃はあの自転車競技を、本格的な、はいはい、ヘルメットをかぶって、はい、競輪場も走ったり、はい、走ったりとか。それ部活でですか。いや、あの、なんていうか趣味でですね、はい、ママ、はい、ママっていう、はい、もう競技でやってました。はい、もう細い時ですだから、今も全然別人のような。じゃあ今もひょっとしてツールドノートとか出られたりしてたりするんですか。ツールドノートはそうですね、6、7年前まで結構毎年出てました。あ、やっぱりそうなんだ、はい、すごいアクティブですね、
やっぱりこう自転車競技をやられてたってことは、はい、やっぱり体力にも自信があると思いますし、運動神経もいいかなっていうふうに思うんですけども、マラソンとかどうですか？マラソンも一時期やってました。でも今でも苦手です。じゃあ、まあ、大会とかにも出たことってあったんですか？その自転車クラブに入ってたので、はい、トライアスロンをなさる方がいらっしゃるので、うん、たまにちょっと一緒に走るかなという程度です。あ、お客様と一緒にですか？その自転車競技をやってたので、その自転車屋さんのチームに入ってて、うん、でトライアスロンなさってるチームもあったから、うん、一緒にたまに走るぐらいでしたね。で、この配信でもやってるんですけど、はいはい、金沢マラソンへの道っていうことで、うん、来年ほら金沢マラソンがあるじゃないですか、はいはい、いかがですか？もうとてもこの体重では走れないと思います。いや今ね、暖かくなったらチャリンコで、チャリンコ、すごい、ちょっとダイエットしたいなと思います。この姿からは全く想像がつかないような、ね、こう派手なジャージと、はい、シュッとしたヘルメットとサングラスで、はい、ピューッと走ってるママがいるかもしれない、はい、自転車で会うときって結構みんな挨拶しますもんね。そうなんです ね、なのでひょっとしたらじゃあ挨拶することがあるかもしれません。はい、じゃあママの店に行ったら、うん、結構アクティブなお話、まあ、自転車のお話も、ね、盛り上がれそうですし、ね、なんかこうスポーツ好きな方たちがいてももしかしたら楽しめるかもしれませんね。やっぱりどうしてもお客様でも、うん、ゴルフなさる方が今多いですからね。うん、ああ、そかそか。ゴルフも頑張ってます、うん、あ、そうなんですね、はい、チーム竹森とかでね。チーム竹森までいかないんですけど、なんか女の子というこう、コンバットフォーメーションでこう、もうね、先頭交代しながら、ね、揃いのジャージ着て、ね、ちなみにゴルフの方は、スコアはちなみに、いや、もう恥ずかしいスコアです。回数だけはよく言ってます。いや、ね、はい、ただもんじゃないですよ、きっと。ご謙遜なさっていますけれども、そうですよね。そうか、まあ、なんかね、お店のお話とか、お店の雰囲気とか、一切聞かないんで、聞けないんですけど、でも新しい発見がきっといっぱいありそうですね、はい、なんかママの見た目からそういう、はい、割とスポーツって思い浮かばないんですよね。すごく喋り方もすごくおっとりした感じで、ね、そうじゃないですか、ね、だから本当にいろんな発見ができました。ありがとうございます。ね、すごくお上品な、そしてその一方で、すごくこうセクシーなドレスに身を包むこともあり、セクシーなド派手なジャージに身を包むこともありですね。いや、すごい。いや、すごい。行ってみたいです ね。ありがとうございます。ぜひ。はい。じゃあ、お店の売りとか何かありますか？最後になんか。うん、そうですね。お店の。売りというか、一番のアピールポイントっていうと。アットホームな雰囲気で。はい。のんびりできるかと思います。あ、そうですか。はい、じゃあ一元さんも OK な感じですか？はい、もちろんです。はい、わかりました。はい、ぜひお出かけいただきたいと思います。ということで、金劇パシオのですね、ラウンジ竹森から竹森久江ママお越しいただきました。今日本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。